どうも、シエスタです。お願いします。今日の企画はですね、シエスタが選ぶ M1 ネタ歴代ベスト3。やっぱ最高の大会ですから。すごいですね、大会ですから。2001年から2010年から、それで15年から開催されて、はい、で今に続くって感じですけど、ね、もうオールですよ。全部もう2001年から現在参戦、好きなの参戦、参戦できるかな。できないだよね。俺も今でも迷ってるもん。俺も迷ってる。うわ、あれもあるやんみたいな。そう、そういう人もいっぱいいるからね。そう、まあ、ね、やっていきたいと思うんですよ。はいはいはい。でちょっと僕の方からいいですか。最初のね、僕の好きなネタは2006年のチュートリアルチリンチリンのネタです。もうあれはね、綺麗、面白すぎる。イケメンはあんなんしたら面白いに決まってるじゃんっていう。顔に。そうそうそう。でもチュートリアルチリンチリンってネタはまあ妄想漫才っていう、くだらないというかね、面白いです。最終決戦のネタでパーフェクトでしょ。全票だ。全部チュートリアル。今までいる？それはいます。いるよね。今まで知らんかったでしょ。知らんかったから俺。パンクブーブーさんがパンクブーブーパーフェクト優勝してますよ、2009。その2組だけで、そのうちの1本のあれやっぱすごいんだよね。気持ちいいだろうな、パーフェクトとか。全部そうだからね。だって2019年のミルクボーイさんでさえ違ったもん、ね、違ったもん、パーフェクトじゃなかった。そういうもんなんだよね、やっぱり1番目と1番目、ね、じゃあちょっと次、トウヤ。俺が選ぶ歴代の M1 ベストネタ、まず1つ目は2018年のジャルジャルさんの国名はテストですね。あ、面白いね。面白いっていうか意味が分かる。分かんないの。こっちも構えてる、しゃべくりで構えてる、構えてみてるね、それが来るね。全然違うの起きたからびっくりしたよ。未知の世界というか、そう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 、ジャルジャルさんらしい、うん、らしいんだよね。これ M1 って日曜日やん、次の日学校だったの。あで、理科の先生がもうそれ M1 見てるって、すごい俺に来たの、国によって。うわぁ、愛おしかったよ。愛おしいだろ。理科の授業入ってこんもん。ずっとそれを言うんだって、45分ぐらい。インドネシア、そう。だそれも印象に残ってて、あ、それも込みや、それ込み、あ、それ込みなの。まあでも本当に面白かったです。じゃあ次オリティ。はい。で次ね、僕が紹介するネタは、2016かな、和牛さんの夏祭りのネタです。はい、これ M12016 全体を電車かバスの中で見てたの。なんで？普通に電車とかバスとか笑わない、声出して笑うことないじゃん。でも夏祭りのこの、ね、あるボケで爆笑しちゃったの、電車の中で。その俺も恥ずかしかったんだけど、笑っちゃいけない空間でさ、その、あ、笑っちゃう、笑っちゃうね。それが面白かった。何回もあったよね、なんか和牛さんに今年いけるだろうみたいな。そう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 、ね、ラストイヤー去年も変えちゃったよね。和牛さんも面白いネタいっぱいあるけど、やっぱり俺はね、この電車の中で笑ったっていうインパクトが強くて、これはそれもだから思い出。そう、思い出。川西さんのツッコミって、あれの声質って羨ましいよね。言い方の問題だよね。言い方がすごい。言い方で笑かせるって俺ほんとすごいと思う。そう、ワードチョイスもさ、そう、ワードチョイスをそれ面白い言い方したらそりゃ爆笑になるよっていう。参考にしてんの、やっぱ和牛さんとか。当たり前じゃん、漫才終わる時とか萌えはってめっちゃ止めて言う時だってあるよ。これ一番ダサい、一番ダサいとか言うの。もう俺やだお前、そんなんと俺やりたくない。なんかよく芸人さんが言ってんだけど、ツッコミって才能じゃないんだって。努力でどうにかなるもんなんで。だけど一つだけ才能があるとしたらこいつ、あ、なんだって。マネ持ってたもんね、そうそうね、ポリスとかね。でそれにバシッと頭のやっぱり川西さんかなんか。次、ストーヤの、俺の2つ目は、うん、2001年の中川家さんの危険なこと。あー急に初期、急に初期です。もう皆さん多分ご存知だと思うんですけど、やっぱ中川家さんってトップバッターで正代王者じゃないですか。いないじゃないですか、トップバッターで優勝。本当に2001年から3年ぐらいの、ね、今一回見てください、見たことないと。マジでヤバいっすよ、空気めっちゃ悪い。笑いを決める雰囲気じゃないんですよ、マジで。そう、だって50点とか平均で出る時代ですよ、こんな。審査員もね、本当にね、すごい人ばっかだから。おぎやはぎさんとか、なんか一般審査で3点とかだったよね。そうよ、あれもまたなんかありえないっすから、ね、ありえないよ。で、その中での中川家さんのしゃべくりで、しかも兄弟漫才で、忘れがちだけど、中川家さんは兄弟漫才。そう、忘れがちだけど全然言ってないけど、そうか、兄弟なんか。ちなみにその危険なことなんてどういうところですか。まず、ツッコミどころを言うならば、出てきてまず、レイジさんのネクタイが太すぎる。どこでどこに注目してるの。ずっと極太やな、あれ。まずそこが目に入った。あ、ほんと。で、あの人たちの特徴っていうのはやっぱモノマネが多い。あー、そうだね、身近なとか。そうそうそう、身近なこういうちっちゃいところを切り取ってそれを漫才に持ってくるって、それが上手くて、俺もそういうのに実は憧れてる。あ、そうなの、ね、例えばどういうの。昔 TikTok で上げたけど、なんかマスク、全然意味のないマスクの付け方をするおばさんとか。中川家さんそんなの信じないけど、ね、しないって。それ気にならないよ、俺のやつとは。だってそれさ、それ見て俺ら、あああるあるあるって思わないじゃん。ならないけど、よくいるね、そういうおばちゃん。似てるやん。
じゃあちょっと僕の最後、はい、最後の M1 ベストネタ、2019年のかまいたちさんで UFJ と USJ です。あー M1 で見たのが最初じゃないの、何回かネタ番組で同じネタはやってた、はい、だけど M1 でさらに状態を良くして持っていく、はい、そしてなおかつ大大大きいじゃん、新鮮味には欠けるわけです。何がそこまでできるってすごくない？確かに、まあ、見てる人もそれはいると思うよね、うん、いる中で大爆笑、目の付けどころも面白くない？ UFJ と USJ、 あのネタ見てからさ、なんか知らんけどさ、うちのお母さんシエスタをシエンタっていうお母さん、そう、俺のお母さんが言うんです、俺のお母さんもあのネタ見てから USJ のことを UFJ って言うようになったんだよ急にキコさん、あ、キコさん言うようになったんそんなことを言うようになった急に。家族がもうかまいたち大好きだから、ああ、はい、そう、そのかまいたちさんってその何回やっても面白いっていうネタが多いから、わかるわかる、それはこの俺らにはないとこだな俺らにはそんなまだバカずないから、まあそうだけど、その UFJ と ESJ のすごさはなんかさ共感できる、確かにでもあれ普通の日常会話だったらスルーするみたいな、スルーするようなとこを、うん、まあまあまあそうでこうさやるから、濱家さんツッコミめちゃくちゃうまくない？うまい、どっちもうまいんだ、わかる、もう俺絶対優勝すると思った、これはもうかまいたちだろうって誰もが思ったよね、思ったね、知ってると思うんだけどな、ちょっと見てください、でもでちょっとトウヤの最後ベストワン、ワンワン、最後2019年のミルクボーイさんのモナカです、モナカコーンフレークじゃなくてコーンフレークにお風呂入ってたんで、何してんだよマジで、はい、M1 の歴史が変わる瞬間だよ、そうなんだ、風呂入る前はもうかまいたちさんだな、そりゃそうでしょ、確定があったので、うん、じゃあもうちょっと風呂入ってくるわっつって、風呂入って出てきたらなんかミルクボーイがコーンフレークやないかドカンドカンドカンえーみたいな、マジで知らないから、ね、誰これ予想外だわみたいなで、M1 史上最高得点で、うん、ファイナルステージだったっけ、うん、あれに出て、でそこで見たらモナカ、あれがもうめちゃくちゃ面白い、俺らはそのコーンフレークが先だったからコーンフレークのイメージするけど、俺はモナカが最初なんだ、そういうことね、そうあれが本当に面白くて、はい、腹いたしろいね、でミルクボーイさんの凄さってさ、アマチュアの人たちがさ結婚式とか文化祭とかで真似するじゃん、それでもやっぱ面白いシステムだからさ、誰もが真似できるわけだね、それでなんか親しみも生まれるじゃん、それをやっぱりあの2人が一番面白い形でできるものだね、すごいよね、だからよくあのシステムを見つけたな、そうそうそう、そのシステムを見つけて今期結成歴1年目からずっとやってるじゃん、よくそれをさ負けずにやったなっていう、最後の最後まで貫き通したのが、そうでさ、この時のさ3位のぺこぱさんはいろいろスタイルを変えてってやっと決勝上がれてたじゃん、なんかそういうさ歴史がオーバーのやつが詰まったさ、各コンビでね、そうそう違うからね、ミルクボーイさんはね、僕はもうベストワン、そうだ、なんかその後さ東京来てやんないとさ、俺らの得意ことなことは漫才だから大阪で残って舞台に立ち続けるってのがかっこいい、かっこいいですね、憧れるよね、憧れるね、でもあれちょっとずつ変わりつつあるっていう、あ、そうだね、ミルクボーイあれおとんの場合とかあるじゃん、たまにはあ、まあ僕はミルクボーイさんの、あ、そうですね、僕が2006年のチリン、はい、チュートリアルさんでチンチン、はい、で2016年の和牛さんで夏祭り、はい、2019年のかまいたちさんで UFJ と USJ で、トウヤが2018年のジャルジャルさんの国名は結婚、うん、2001年の中川家さんの危険なこと、2019年のミルクボーイさんのモナカですね、あ、もうこの3つ以外にもめちゃくちゃ面白いんだよ、あります、ね、ありますよ、もう M1 も全部面白いです、そう、あそこに行けてる人は全員面白いです、そうそうそう、そうなんですよ、もう1回戦で負けてますからね、僕たちは、そんな奴らがこういう動画を出すのは非常に不愉快というかね、見てくださいっていうのですから、別になんか評価とかしてるわけではないので、そう、これでね、あのもし決勝とかで M1 の決勝あいつつまんなかったってね、1回でもその言ったことある人、1回その一番近くの1回戦行ってみてください、はい、その本当にマジでその本当に見るに耐えない本当にその いるんですよ、本当にその途中で急に無言になるコンビとかもいますからね、そう全然、それ見たら芸人ってすげえなってなりました、その舞台立って決勝の舞台行ってる人は、今そんな感じでね、だってネットリックスとかアマプラとかで、はい、サブスク入れば見れますんで、はいはい、その全部見れますから、敗者復活から2016年に関してはその準決勝ですね、はいはい、見れるんで、そちょっと見ていただいて、ね、各々のベスト3をコメント欄に書いてくれたら嬉しいなって思います、はい、では動画以上です、ありがとうございました。